バイクでアメリカを旅したりするダンサーオメガでございます。夜中の渋滞きつい。そして向かう先はあの世界遺産ヨセミテ国立公園。レッツゴー。バイクとハーフドームのコラボがやべえ。そしてたどり着いた先はグレイシアポイント。あのノースフェイスのロゴはハーフドームから来てるらしい。次行きましょう。トンネル越えていくのはトンネルビュー。ヨセミテといえばこの景色。そしてブライダルベールフォールからのロッククライマーの聖地エルキャピタン。ヨセミテフォールもある。お昼ご飯はサンドイッチとアオシコ。滝の上へ歩くハイキング。帰り道にはもう暗くなってる。フル動画は YouTube の方で高評価、コメント、そしてチャンネル登録もお願いします。